おはようございます。模型工房秘密基地です。今日はちょっとガンダムマーカーやブラシの説明。ちょっとマーカーはちょっと最初インク固まるというか混ざってないのかな。アルコールと塗料と混ぜてもらって、程よい感じで。音がちょっと軽い感じになったら、一旦塗料をね、こうやってベチャーっと先をつくと塗料が出てきますんでね、ちょっと出していただいて、ちょっと出たらこの先にセットして、ちょっとこういうとこ適当に下置いても試し拭きしていただいてますね。こうやって見ますかね。こうやって出るんですけど、で試し拭きしますね。ちょっとここでちょっとシュート見といて、見えるかな。ちょっと今急遽マスキング適当に作ったんですが綺麗にはしてないですけど、一回ちょっとまだすいませんがちょっとまだあれなんですけど、1回目ちょっと乾かして、でちょっと時間が一発撮りなんで一気にいきますけど、ここで適当に吹いてもらってもいいんで、ごめんなさい、行き当たりばったりで、2回目乗らないけど無理しない、出てるんだけど出ない。裏から見ると綺麗なんですけどね、部分塗装に多分部分塗装される方の方が多いかなと思うんですけど、書いちゃおうか。ちょっとまだ全然色乗ってないんですけど、もうちょっと何回か乗せればいいと思うんですけど、で終わったらこれ1個抜いて、本当に部分塗装ちょっとするのには本当に便利だなと自分は思ってるんですけど、ちょっとコツが若干コツがあるというか、ブシャッと吹き出る時とかありますんで、これマスキングしたやつね、ちょっと今乾かすのにちょっと山出さんの乾燥ブース、食器洗い機がないもん、食器乾燥機がないもんで、とりあえずアルコールなんですぐ乾くでしょう。でマスキングちょっと楽しいでしょ。マスキングをちょっと乾いてないからちょっとはみ出ちゃうのと、マスキングもちょっと不十分、適当に貼ったんで今テスト用にあれなんですけど、見えますかね。こんな感じでマスキングワンポイントでね塗るのに使えますんで、52。あとマーカーはちょっと店舗に置いてあるの、これ使っていただいても全然問題ないんですけど、ちょっと色の種類がなくて、もしオープンしたらちょっと最初はマーカーまだちょっとないもので、持ち込んで塗ってもらうことになりますけども、よろしくお願いします。今日はここまで。ありがとうございました。